いやー、自然が広がる穏やかないい場所ですね。飯田市の伊豆木地区に来ています。こちら山間部なんですが、海の幸を使った郷土食があるんです。サバ寿司です。今回のいいね信州すご字からは、飯田市伊豆木のサバ寿司が一体どんなものなのか、どうして郷土食になったのか探っていきます。飯田市伊豆木地区に伝わる郷土食サバ寿司、各家庭で作られそれぞれの味を楽しみます。この食文化の言われとなるのが、地元の神社にサバの姿寿司を奉納する通称サバ寿司祭り。それは一体どんなもので、なぜ山間地で海の魚を食べるようになったのか、地元の人はどんな思いを抱いているのか、飯田市伊豆木の不思議な食文化に迫ります。ありがとうございます。美味しいの。美味しい、美味しいよね。そんなに買われてるの。そう、いや、あれば買ってくる。そうだね、1週間くらいになるかな。結構たっぷり。あー、綺麗綺麗だね。結構サバがたくさん入ってますね。いいね信州すご力は、長野県のすごい底力を発見発掘する番組です。サバ寿司ってもう食べられました？サバ寿司は食べました？いいえ、あんまり好きじゃない。あ、負けしてるんですか。サバ寿司の舞台となるのは、長野県の南に位置する飯田市伊豆木地区です。飯田市伊豆木にある伊豆木八幡宮にやってきました。こちらでは毎年通称サバ寿司祭りが開かれるんですけれども、あ、見えましたね。お賽銭しましょうか、せっかくですのでね。あ、木造りで。こちらで行われるその通称サバ寿司祭り、一体どんなものなのか気になりますよね。では探ってみましょう。実際にサバ寿司を置いているお店がこの辺りにあるそうなんです。古川商店というお店なんですけれども、看板がありますね。古川商店、こちらですね。入り口は、入り口ありました。商店というからにはいろんなものが売っていらっしゃるんですね、きっと。あ、こんにちは、お邪魔します。失礼します。あ、すごいいろんなもの売ってる。この町のスーパーみたいな存在なのでしょうか。はい、すいません。あ、スーパーみたいな感じですか。何でも屋さん。あ、何でも屋さん。こちらにサバ寿司置いていらっしゃるというふうにお聞きして参りました、はい、今作ってます。あ、ちょうど作ってらっしゃる、はいはい、あ、そうなんですね、はい、古川商店は伊豆木集落に2軒ある雑貨店の一つ。創業は定かではありませんが、古くから祭りに合わせてサバ寿司を作っている店です。店主の古川光穂さんはサバ寿司作りおよそ60年というベテランです。それじゃ作ってるとこ見ていただくで、こちらへどうぞ。はい、お邪魔します。これ何号ですか。な、一所五号とお弁当が18個ばかできます。うわ。ここに3日ほど酢と砂糖で漬けたサバの切り身を混ぜます。人肌になってきたところで混ぜます。はい、今ちょうど人肌くらいですか、うん、いい。これでね、3本分は入る。作り方は結婚してからこの店で学んだそうです。じゃあお生まれは違う場所なんですね。はい。どちらですか。高木村。ああ、高木村。
そうですか、こちらに越してきてこの鯖寿司っていう文化ご存知でしたか？その時は知らなかったよ、うん、お弁当を出す意味っていうのは昔はもう各家庭のあれで作ったけれど今は年寄りがいなくなっちゃったで作り方がわからんで古川さんの弁当を食べたいよって言ってくれるもんでもう完成ですよこれは。いやー美味しそうだ、うん、シンプルイズザベストですね。サバ寿司祭りの時に各家庭でサバのちらし寿司を作りいただくというのがこの地域の習わしです。奉納するサバ寿司と合わせ県の無形民俗文化財に指定されています。ではお母様が作った伊豆のサバ寿司いただきます。結構サバがたくさん入ってますね。嬉しい。いただきます。うん、うん、おいしい。サバがしっとり甘さとこの酸味のバランスが絶妙です。いいこの優しいサバの脂をしっかりとお酢がさっぱり締めてくれるのでいやありがたい気持ちになりますね。ご飯がね進みます。本当に美味しいです。どうぞこっち。サバ寿司弁当を予約した人が受け取りに来ました。ありがとうございます。旦那さんのにね私のものにね、うん、今日はどちらからいらしたんですか？私はね、あの座高寺です。座高寺からわざわざそう、はい、ありがとうございますありがとうございました。またどうぞまたお仕掛けてな。味はいかがですか？おいしいの、おいしいね、おいしいよね。自分で作ってみればいいんだけどね、それがやっぱり同じ味にならないんだよな。つさばはつさばで売っててもね。古川さんはサバ寿司弁当とすさばを売るほかあるものを扱っています。神社は姿寿司の丸寿司を奉納するんだけれど、奉納するものをお母様が作ってらっしゃるんですか？うん、そうですよ。すごい方にお会いしてしまいました。その奉納用のサバの姿寿司がこちら。毎年古川商店が2本作ります。3日間酢と砂糖で漬け込んだサバを背開きにし中に酢飯を入れます。開いた身を重ねて完成です。